ケツです。シャルルピアノ中級サビ動画の今日は5になりますね。小節で言うと5と6小節ですね。右手左手両手で合わせる練習していきます。今日練習するパートまで一度弾いてみます。早速説明していきます。まず右手からいきますね。まずレです。ここからスタートしていきます。で、こうなります。もう一度いきますね。はい、最後だけ3本の指ですね。こうです。もう一度いきます。はい。ではこの右手だけゆっくり3回練習してみましょう。左手説明します。左手はレのシャープ、ここからスタートしていきます。ここで、はい、次にファですね。では今度はレです。はい、いいでしょうか。じゃあ頭からここまでいきますね。では今度ソです。はい、ではここゆっくり3回練習してみましょう。では両手で合わせる練習していきましょう。ちょっとずつ練習していきますね。まずここだけ、はい、これだけやってみてください。はい、いいでしょうか。では次いきますね。今度左手はファです。はい、じゃあここまで頭からいきますね。では次いきます。今度左手はレです。はい、もう一度いきます。はい、で頭からここまでいきますね。はい、いいでしょうか。では次いきます。右手は3本の指で和音になります。左手はソになりますね。こうです。頭からいきますね。はい、ここでのポイント、これまでのサビに比べれば難しくはないかなと思います。5小節目と6小節目と分けてですね、練習していけばいいかなと思います。ではゆっくり3回練習してみましょう。
今日練習したパート、この動画が分かりやすかった、うまく弾けたという方はグッドボタンで教えてください。ここまで弾けるようになったという方は次の動画に進んでください。